こチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。こチャンネルやった？え、誰ですか？今日やってきました、ツリーブランデデ6月21日、本日オープンしました、タイトの敷地内に、できました。こちら、バイシクルスクエア。さあ、早速行ってきたいと思います。ホテルタイトのすぐ横に建設された和田正宏アートスクエア。写真家でオーナーである和田正宏さんのギャラリーとカフェバーとなってるんですね。歩道もしっかりと舗装されていてとっても綺麗です。バイシクルスクエアはこのギャラリーに併設して営業してるんですね。じゃあちょっとお話聞いてみましょう。バイシクルスクエアの和田です。このバイシクルスクエアは e スポーツバイクといいまして、電動アシスト自転車のスポーツタイプの自転車になります。この自転車でとてもじゃないけど行けないような林道や山の中をガイドで走ってみたり、クロスバイクでもう自由にフリーサイクリングをしていただいたり、あと私が、これからスポーツバイク始めようかなと思っている方、僕もそうだったんですけど、絶対にロードバイクかクロスバイクかどっち買うか迷うんですよね、最初。はいはい、こういうとこに来て試乗してもらって、あ、やっぱり私のライフスタイルにはクロスが向いてるなとかロードが向いてるなって決めていただけるといいなと。じゃあこれ別に全部乗ってもいいんですか、これ？あ、どうぞどうぞ。あ、そうなんですね。はい。いいの？まあ、試乗っていう感じでしたら、あのガイド料とかそういうのもいただけませんので、どういう自転車が合ってんのか相談していただいたり、もう自分でちょっと考える材料にしてもらえたらなって。ああ、いいですね。じゃあそれぞれね、自転車乗ってみてどんな違いのかっていうのをね、ここでちょっと体感してみて。そうですね、うん、そしてそうで一番大事なのが、買ったら店に来てくれるととっても嬉しいですね。ツアー何種類ぐらいあるんですか今？ツアーはですね、あのコース自体はもうたくさん持ってるんですけども、まずあの e バイクというものを楽しんでいただくっていうところで、少し価格を低めに設定したプランの一つのみで、しばらくあの体験プランという形でやっていただいて、あの後ろに見える山、あの山の上がすごい綺麗な牧草地になってる。あ、そうなんですか。はい、その牧草地まで登っていって、その開けたすごい絶景のところでコーヒーを飲んでまた下ってくると、往復4キロ弱のツアーになります。ちょっと高くないですかその辺は？もうそれは e バイクあれば目的ですね。マジっすか？ e バイクそんなヤバいんすか？じゃあ乗ってみますか。行きますか。あ、めっちゃヤバいっすわこれ。めっちゃ速っ。はい、それじゃあ皆さん、鶴居のホテルタイトの新しくできたバイシクルスクエアに来てくださいね。お待ちしてます。